今年の目標は怪我がないようにいきたいと思います。まあ、毎年同じようにキャンプをやらせてもらってるんですけど、まあ、やっぱり疲れとかいろいろ肩とか肘とかにね張ってくる場合が多いので、まあ、同じことをしないようにいい状態でオープン戦とか迎えるように持っていきたいなと思います。これからも引き続きオリックスの応援と、まあ、チーム一丸となって優勝を目指して頑張っていきたいと思うので、これからも応援よろしくお願いします。